はい、皆さんこんばんは。皆さん聞こえていらっしゃいますでしょうか。いかがでしょうか。あ、コメントたくさんありがとうございます。はあ、めちゃめちゃ準備に緊張しました正直どうぞよろしくお願いします。チョコ先生の配信も先ほど誕生日配信がございましたが、ちょうど時間通りに終了したようなので、自分の方も25分ぴったりに始めるようにいたしました。こんばんは、ありがとうございます。100万人耐久じゃないです今日いいマイク使ってる。あ、今日はそうですね、スタジオで一人ぼっちになっている状態でこのブースにおりますので、はい、ちょっと落ち着いた感じで、何か作業をしながらですとか、なんか他のものをやりながらとかでも聞いていただけるような感じのテンションでできればいいなと思っております。どうぞよろしくお願いいたします。100万人耐久はちょっとね、まだまだ遠いので。あ、でもそうなんです、ちょっと公式チャンネル、ホロライブ公式チャンネルが100万人にだんだんこう近づいてきておりますので、よろしければチャンネル登録、高評価などよろしくお願いします。一人ぼっち悲しい大丈夫です、皆さんがね見守っていただいていますので、皆さんと一緒に今日は話していきたいと思います。いつも最近公式チャンネルで結構司会をやることが多くて、割とテンションが高いことが多かったので、今日は何か聞き流しながら深夜ラジオみたいなイメージでねやっていけたらいいなと思います。どうぞ皆さんよろしくお願いいたします。そうです、3000人切ってるんです。どうぞチャンネル登録よろしくお願いします。はい、ということで、こんにちは。改めて自己紹介をさせていただきます。とホロライブ裏方の友人 A です。こんにちは。今日はブルーム直前ということで、改めて今回オリジナル楽曲のみのライブとなっておりますので、その楽曲のおさらいですとか、あとライブについて知っていたらもっと楽しんでいただけるんじゃないかなと思うような情報を厳選してお伝えしたいと思います。どうぞよろしくお願いいたしますすごい、いろいろ自分に対しても質問などいろいろありがとうございました。ちょっとコメントなどもね拾っていければと思いますが、まずちょっとアイスブレーキ的な感じですね。まずブルームに関してねちょっと話していく放送なので、ちょっとその前置きとしてこんな話題もありましたねという話をしていければと思います。今回音楽ナタリーさんにインタビューをなんとですねしていただいたのですが、その時の記事が公開されているので、もしよろしければ音楽ナタリーホロライブとか出てくるんじゃないかと思うのですが、そちらもご覧いただけると嬉しいです。ちょっと今回の今日の放送にねつながってくるような内容も多いんじゃないかと思います。あ、見た、ありがとうございます。読んだ、ありがとうございます。私のろくろ回しデビュー、ろくろ回しやってみたかった、ありがとうございます。ろくろ回しをねやってみたかったんですよ。でドヤ顔が出て笑ってしまいましたっていうコメントもございましたけれども、そうです、写真をねあまり撮られ慣れていないのでカメラマンさんにちょっとこんな感じでお願いしますとポーズをね指定していただいて撮ったんですけど、結構思いのほかドヤ顔になってしまいましたね結構この中ではですね、なんでホロライブは今オリジナル曲をで勝負するのかみたいな話をしています。オリジナル曲で今勝負する理由みたいな感じのタイトルでねインタビューを受けさせていただきました。本当に音楽ナタリーさん、なんかもうかれこれ中学生ぐらいからナタリーさんのイメージすごくあって、音楽好きな自分としてはすごく嬉しいなと思っております。こんな取材なんてしていただけて、ちょっとファーストライブ後でね直後ぐらいにインタビューしていただいたんですが、いや、なんかあっという間に終わってしまいまして、はい、なんかこう記事になったなとかっていう実感もまだないままなんですけれども、本当になどういうことを考えてね
今回9週連続リリースだったりですとか、ライブに向けてどんな感じで制作してきたよみたいな、どんな感じで、歌のメンバーを決めたよみたいな話をしておりますので、よろしければご覧ください。あとはライブ直前のスペシャルバージョンのホログラはご覧になったでしょうか。ホログラなのに5分も5分以上あるっていうホログラですが、そしてなんとエモいシーンもあるというホログラです。かなり見た目も綺麗ですごくびっくりしました。そして私が長時間人で出演しております。まだ見ていない方はよろしければ、今ここですね、ここのホロライブチャンネル のところにホログラ上がっておりますので、あ、エモかった、よかった、 ありがとうございます。最終回じゃないです、まだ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 。ホログラは93話なんですけれども、ホログラもね、もうすぐ100話ですよ。皆さん、いつも毎週日曜日夕方18時、残業がなければ18時ね公開しているホログラですが、最終回じゃないのでねどうぞこれからも見ていただけると嬉しいです。まだネタバレになっちゃうのでね、ちょっと詳しくはまだ言わないでおくのですが、なんかね、体重が関係してくる、スタッフさんのね体重がきっかけとなって騒動がみたいな感じの内容なんですけれども、スタッフさんはネタ元の人は総合プロデューサーです。ブルームの総合プロデューサーですね。私はプロデューサーではないんですけれども、このプロと統括している総合プロデューサーが元ネタで、これは言っていいということだったので、ちょっと裏話的な、最近事務所爆発してないな、ちょっとやめてくださいよダメですダメです、予算がねなくなってしまいますので。本当にいる、あ、いますよ、100キロ以上の人あ、おります。そうなんです、ノンフィクション、そうですよ、ホログラはノンフィクションは含まれておりませんので、ホログラはすべてね事務所で起こった騒動をアニメに、たまたまアニメになったよみたいな感じの話なのでね、はい、そうなんですよ事務所原型とどめすぎ、確かに事務所強いですよね、なかなか壊れない事務所ですが、まあこんな感じでホログラムも公開しておりますので、よろしければそちらの方もご覧ください。